どうもー。あれ映ってる？暗黒放送のゲルマン横山でーす。どうもです。よいしょ。ね。今日もですね。二日、あ、ごめんなさい。まず、乞食やった忘れたし。三日ぶりのおさなんで、ちょっと、まずはね、恒例の、投げ銭禁止乞食をですね、したいと思います。暗黒放送ではですね、ちょっとごめんなさい。ちょっと時間、ちょっとかかってて、ペンギンとかあれ、大丈夫だよな。俺みたいなやつ投げなくて。ね、ちょっと時間かかるんだ。ちょっと待ってて。うん、ちょっとだけ待っててね。今まだくるくるこれ回ってるの。ああ、よく切ります。すいません。今切ります。ごめんなさい。はい。今切れました。すいません。うちの放送ね、乞食を禁止している放送ですんでね。よろしくお願いします。ね。いやー、ね。まあ、暗黒掲示板にもね、いろいろとあったんで、まあね、チラシの件、あ、なんかね、一人か誰か知らんけど、なんかね、よし、市役所に電話して、こんな情報があったぞって言ってね、なんか子供が喜ぶように、市役所にからな、なんだったかな、なんか連絡したんだかな、なんかうちにも来てたんだけど、なんかそいつからね、なんか幼稚な、なんかメールが来て、なんで俺を追放してんだよって言って、なんか幼稚なメールが来てたけど、ちなみにチラシの件は、すべてが終わってから僕答えるって言ってるんで、ね。待っててください。ちゃんとそれは答えますんで。全然、その、なんか、やばいとか、怪しいとかってのはなくて、ちゃんと答えますんで、すべてが終わった後にやります。ね。それでもね、なんか、ようわからん、なんか、ね。まあ、事務局も、これ、ね、に、なんか、来たな、今日。うん。まあ、全部終わってから答えるよ。全部すべてが終わってからちゃんと答えます。逃げも隠れもしませんので。でも、フライングしてさ、ね、なんかその、ね、なんか情報をね、勝手にね、他言禁止って書いてるのを無視して、そうやってやるやつがいるんだよ。全然逃げないよ。答えれるよ。全く問題ないっていうことで、まあ、全くじゃないけど、別に違法とかしてないけど、ただそいつがね、なんか知らんけど、どうだ？みんなすごいでしょ？って言ってね、なんか、ね、俺こんな市役所に電話してこんな情報手に入れたんだ。どうだ？すごいでしょ？ね、って言ってね、なんか自慢してるね、人もいるっぽいけど、まあ僕はね、ちゃんと、答えますんで、安心してね。皆さん、ちょっとだけ待っててくださいね。うん。あ、しないしないしない。まあ、そういうね、なんか、目立ちたい人とかいるんですよ。な。だから、相手しなくていいよ。あ、聞いてない聞いてない。全然、あ、そうですかっていうレベル。ね。説明は全部終わってから、僕が全部、すべてが終わってからちゃんと、言いますんで、お待ちください。ね。そう。逆に、そんなね、そんなやつのことよりも、そんな連中の、まあ、チラシの件も、まあ、もちろんやりますんで、お待ちください。ね。この放送見てね。末永く首を長くしてお待ちください。いいよ、全然。うん、全く。だって本当にやばかったらもう、とっくの昔にもっと大事になってる。な。でも変な人が、まあ、世の中にいるってことですよ。うん。逃げてないけど全然答えれる。まあ、電話してくれたら答えるよ、別に。電話してくれたら別にね、個別で良ければ。で、これはこうこう、こういう理由ってことも言えるし。うん。ただ、そいつらは、直接僕には来ずに、なんかね、何もね、裏からやるような人。だから、今こと、いや、全部解決してから答える。すべてが終わってからちゃんと自分で逃げも隠れもせず言いますんでね。お待ちください。な。うん。いや、聞いてない。まあ、頑張ってくださいって感じですよ。うん。ね。うん。まあ、多分、その彼も、どんな人か知らんけどね。まあ、でも、まあ、そういうのが好きなんでしょう。僕、なんて、要はね、久保田学が大好きすぎて、ずーっとね、もう、ね、頑張ってんだよ。ね。うん。あ、いや、辞職もないよ。そういうか、まあ、今日ね、まあ、そんなのよりも、まあ、だから、チラスの件はちゃんとね、暗号掲示板で説明しろっていうように、ちゃんとね、それは説明いたしますんで、皆さん、ちゃんとね、お待ちください。時期が来ればわかりますんで。早く、立花に捨てられた？いや、本当だよ。そっちのが俺、逆にね、今ね、今日、なんかね、暗号掲示板のね、こちらの暗号掲示板の、これ、本当にこんなこと言ってたの？ねえ。俺ね、びっくりしちゃって、うん、暗黒掲示板見たら。見てこれ。これ多分ね、作り物だと思うけど、こちらの、こんな情報。ね。作り物だと思いますけど、ね。見つけた。時代が変わって横山緑の人気も下がってるのに次の立川は勝てない。今後は、当選した地方議員から党費を集める。今まで立花さんは、ね、議員に対して党費なんて集めたりはせんかったよ。さらに次、立花隆、来年の立川選は久保田学は
久保田学ぶを無理ってない。久保田学ぶはじゃないの？まあ、こんなね、本当かどうかわからんような情報を、うちの放送でね、書いて、俺を苦しめて楽しいか？なあ。こんな情報か。総選挙ということで、はい。やりようによっては、可能性はどうでしょうか。いや、立川ももちろんそれなりにはやるよ。ちょっと微妙やね、立川に関しては。4年前の実績考えると、春日部いや、と、立川が微妙っていうのは、もう参議院選挙しなきゃいけないんで、立川が別に勝ち負けってあんまり関係ないと思ってて、濃淡をつけなきゃいけないんで。参だ議院から選はかぶってる。4月の、春日部市においては、これはしっかりとしたのを強くいきます。ただ、参議院選挙が6月にあるのは、もう6月23日公示、23が30日なんですよ。だから、その段階でもう、その1週間とか2週間前にある立川にそのエネルギーを注ぐっていうのは、もうバカの限りなんで、それ立川に力を注ぐのはバカの、なんつった？今。いや、まあね、ジョークでしょ。ジョークだよ。は多分しないと思う。そういうっていうのは、もうバカの限りなんで、それは多分。立川に力を注ぐのはバカの賭けって言ってるけど、バカってこれ誰のこと言ってるの？ちなみに。バカの賭けになるんでって、今聞こえたけど、気のせいかな。あ、バカの限りって言ったのね。でもそれは横山みどりは分かってるじゃん。久保田はそれでもだってやるって言ってるんだから、それで落選して参議院選挙に出るなり、次の品川に出るっていうことは、本人はそれで納得してるし、それをやってくれるから、こっちも応援できるんでしょうね。配信見てると、久保田さんというか、横山みどりさんは、もう当選する気満々でいると思ってはい、それはネタ上そうなるじゃん。別に彼が頑張るのは自由だけど、当選してくれたらそれはベストだけど、冷静に考えたら、その当選するわけがないじゃない。こんな質問するのもどうかと思うよ。ねえ、流山市の大野議員、N 国党の、久保田学は当選する気満々でいるんですけどって。そんなこと、立花党首に、なんで言うの？ネタ？ネタじゃなくてガチだよ。厳しいと思います。でしょ。だからそれを本人はそう当選すると思って今やるのは当然のことだけど、我々党本部としては冷静に見とかなきゃいけないわけじゃん。それで、じゃあ党本部としてその時に応援に入れますかって言ったら無理でしょ。参議院選挙のもう直近なんだから。でもそれがダメでも、彼にはその次の補欠、統一地方選挙があるので、そちらでは勝ってもらうような選挙を展開していくっていうことだし、彼自身は全国での人気っていうのがあるので、やっぱり参議院の比例の候補には上がってます。もちろん4人で終わらせるのか、諸派党構想で彼を入れるのかっていうのを、これから相当詰めて判断するので、彼が立候補するっていうわけで絶対決まりじゃないけども、まあ、むしろその立川で無理することないと思ってる。わかりました。もっと条件のいいところでやった方が。誰も来てくれないってことなんじゃないのかなと思って。いや、ちょっとね、気になったのは、立川の選挙には誰も応援に来ずに、僕一人で、駅前で立って、私、久保田学をよろしくお願いしますって言って、一人で黄色いジャンバー背負って、頭下げてやるんかなと思って。600万用意して。ない。いや、まあ、でも、ね、今日の定例会見た？まあ、まあ、いろいろと。比例が4番目じゃん。
じゃあ、坂谷さんには500万円ぐらいかけて選挙するって、4月の。現職議員のね、坂谷英明議員は、500万円ぐらいかけて、春日部は力入れて、チラシも何枚も巻いて、使うって。僕は、厳しい。参勤とかぶるから、運悪く、ちょっと応援に、そんなところ、力入れられない。いや、見捨ててはいないよ。救うっつってたよ。見捨てて、立花さん見捨てはしないよ、人を。ちゃんとついてくる人間に対しては、最後までね、責任取るって言ってんだから。だから毎回毎回遠藤は来るってツイッターに女装自撮りを投稿してて嘘でしょ。まあいいんだよ。まだね、来年のことだしまた変わるかもしれんしね。気持ちはね。まあ比例選挙だと600万いりますね。600万。です。これ党が出すのかな？党が出してくれるんじゃないかな、多分。自腹？ない場合はじゃあ、NHK 党から俺が借りるって形なの？そうすると5億円を。5億円のうちの一部の600万円を党に借りて、ほんで毎月、リボ払いなら、立ち払いで。立ち払いで T ポイントカードとともに、せっせせっせと働いて。いや、でも、ね、17日に決まるし、いいんだ。もう別に。何？比例名簿に乗らない。比例名簿って出したら順番でしょ？山本太郎が、だってさ、名前がいっぱいあったけど、その比例名簿の順番的に名前が載ってなかったから、1番、2番での人が受かったという形じゃないの？俺何番目になるのか。てか、それまだ決まってないからね、どうなるか。まだどうなるか決まってないよ。森かすっつってたの、俺に。森は、森喜之さんは僕に、600万貸すって言ってたの？ねえ。利子なしで。でもいつ出ないからな、あいつ。聞いてみる？もう急展開ですよ、お話が。この金は貸しますよ、緑さんっていうような顔して、にっこーっとさ、札束持って微笑んでるけど、出ないでしょ？こういう時は。そういう薄情な男なんだって。ね。どうせ今頃さ、ね。日暮らしの泣く頃にのさ、紫色のちっちゃな女の子のアニメ見て、なんとかですーとか言いながらさ、しこってんだろ？おめえはよ、な、紫色の髪の毛のさ、にゃっぱーとか笑う女見ながら、な、携帯待ち画面をそれにしてるんだからよ、ねえ、にぱーか、にぱーっていうやつと、本当に、何が失恋の森だよ。もともとなんかさ、あんなスペシャルエヴァなんて森のことが好きだと思ってた？ねえ、本気で森喜之のことを好きだと思って付き合ったと思う？俺は最初から言ってたじゃん。あの子はもうね、数字もなくなったから、なんとかね、起死回生として森喜之を使ってカップル放送をやろうとしたけど、思ったよりも森喜之の財布の紐が渋くて、ね、引き出せなくて、それで、ね、うまくね、なんか
ネットでこんなところと書かれて、うん、納得しちゃいましたという言い訳をなんとかね、見つけて、それをぶつけて、ね、離れたっていう。大体わかるだろ、ストーリーが。ね、急に、そんなことあるわけないもん。いいよ、別に。金の貸しってわけね。たださ、俺はね、立花さん、まあ、ね、立花さんはね、まあ、申し訳ないけど、俺は、ね、立花も受かるつもりで頑張ります。それがもしね、万が一ね、ダメだったらまた次の手は考えるけどね、一応当時のお世話になってるから、ね、その部分のね、信頼は高いんで、ね、信頼は高いです。信用は高いです。いや、騙されてないよ、全然。ね、リスナーがこれ、ね、このね、ペンダント。ね、このペンダントをね、別に俺宗教でも何でもないからな。リスナーがこれ作ったんだよ、このペンダント。ね、この謎のペンダントをね。うん、ここにまだありますから。うん、来年あ、来年、あと何日ちなみに俺の任期まで。この横山みどり子と久保田の任期は残り何日ですか？ちなみに。あと何日あるんだろう。240日ぐらい？ 140 日ぐらい？あれ前回、あれ前350日、300って言ってなかったっけ？前300とか言ってなかった？もう50日も経過したの？早っ。早いな。はぁ。徐々に追い詰められていく。何が？早いね。え、みんな喜んでると思う？立川の市民たち、立川の職員並びに市民たちは、でもね、こういった声も逆に聞いたの。みどりさんはずっと立川にいてくださいって、ね。僕はね、立川が好きで、みどりさんも大好きですって。ね。みどりさんがいるから、僕も立川市民として誇りを持ってね、活動できますって。うん。いう声もね、ちらほらあるんですよ。まあ、立川さんがさっきの、まあ、ジョークも含んでると思うよ。まあ、多少ね、ジョークもあると思うよ。ね。なんで坂谷さんだけど、いや、500万で俺は、ね、力入れないと言ったのかは、ね、まあ、参議院に被るから、ね、しゃあない部分もあるんじゃない？うん、木下と同じこと言ってるの？一緒にしないで！木下文子さんと。ね。都知事選をね、ずっとね、なんとか都民ファーストで勝って、でもあの人かわいそうなの、一生追っかけられるんだよ、記者に。ね、だってさ、マンションから出てきて、めちゃめちゃ目を隠すぐらいの服装で出てきても、バレてさ、マスコミから追っかけ回されてさ、俺だったら辛くよ、あんなの。あんなの辛すぎるよ。ね、僕まださ、こんな末端のさ、市議会議員だからさ、そんなことされんけど、これが都議会、国会議員とかになったらさ、過去全部ほじくり返されるじゃん。すべての裏の過去まですべて、ね、洗いざらいほじくり返されて、ね、小佐川瀬、N 国党議員の、ね、とんでもない、呆れた言い訳に、周囲はね、周囲も口あんぐり。ね、うん。我々マスコミは呆れて物が言えなくなりました。丸ですとかさ、もうすんごい書かれるだろうね。きっと。え、ポリ焼き祭りの何倍ひどいことになるの、ちなみに。ちょっと怖いこと書かないで、あなた。夕方の7時前に。え、ちなみに、それってポリ焼き祭りの何倍ぐらいの、3キロ、ん？いや、それは困る、困る、まあ、困るよ。うん。それは困りますね。
いや、バイキングでもしそいつが誰か知らんけど、坂上なんとかってやつが俺の悪口言ったら俺もディスるから。もしバイキングとかっていう番組で坂上っていうさ、MC の生意気なやつが俺の悪口言ったら俺もディスるから。坂上だっけ？名前忘れたけど、あいつ。忍？俺もディスるから、代わりに、同じように。名前忘れたけど。だってマスコミは悪口ってなんで俺は言っちゃいけないの？あいつ飲酒運転あ、そうなの？じゃあ、お前なんか、じゃあ何、よっさんは相手されたんだよ。なんでよっさんは思いっきり15分間、朝のニュースで15分間から20分間特集組まれてニュースにされて、こいつぶん殴ってやりたいですねとまで言われたんだよ。こいつぶん殴ってやりたいですよって言って、小倉にさ、ねえ、しかもひどいことに、ね、子も子なら親も親ですねなんて言われたんだよ。親父までディスられたんだよ、全国のテレビで。で、ご近所では、変わり者一家っていうことで、近所の人のインタビューまで取られてさ、ねえ、本当にね、恥をさらしてさ、よっさん一家は。だからマスコミは怖いんだよ、本当に。でさ、野田が情報売ってるって本当なんですかね？宗広が。野田が。な、本当に。ああ、ちなみにこうやって、誰かが僕の実績ね、書いてくれてる人いましたね。久保田学のおかげで、立川浩介 YouTube チャンネルの登録者数が2410人と確認できること。あとは立川図書館で借りる人気ランキング作成を提案。だって。ね。どれ？で、他にもやってきましたけどね。いろいろとやってきましたよ。私、見えてないだけで。まあちょっといろいろとあるんだけど。あ、そうだ。今日、この後俺、ちょっと黒人さんの番組に出る、黒人さんの番組に出るから。よかったら、時間があったら見といて。黒人さんの番組で、ちょっと出ますんで。黒人だよ。黒人つっても本当のアフリカに住んでる黒人じゃないかな。ゲーム配信者の黒人さんと、あと、なんつ名前だったかな。ドグマさんじゃなくて、何やったっけな？ドルマさん？ドルマか、なんか有名な格ゲー配信者のドルマさんだっけ？ドグラさん？ドグラさんっていう人と黒人さんの番組に。ツイッター見たらわかるよ。チンコ出すわけねえだろ。何のためにチンコ出すんだよ。あ、ベガズガイのトグラって人がいるの？へえ。全然わかんないけど。なれ合いじゃない、なれ合いじゃない。向こうの番組にちょろっと出ます。ちょろっとね。でもさ、俺ちょっとイラッとしたことがあるんだけど、聞いてほしいんだけど、俺麻雀できるじゃん。ほんで、今回ね、なんか加藤純一くんと、あと大石正義がさ、麻雀するのね。その中に、マカオメンバーの黒人と、モコウが入ってて、俺だけ省かれたんだけど。ショックだったんだけど、本当にさ。普通呼ばれるじゃん。みどりさんもどうですかって。ところがどっこい。まるでいなかったかのように、綺麗にスルーしてさ、なあ。よっぽど合わせたくないんだろうね、大石正義に。よっぽど大石正義さんと横山みどりに、ね、合わせたくないんかな。どうせね。N 国党の議員カラーが映るだとか、ね、元犯罪者と合わせるなんて、ね、経歴に傷がつくとか、そんなね、裏のことをかいくぐって、な、言いたいことも言えない、そんな世の中のラジオでいいと思ってんの？ね。そんなに紅白出たいですか？紅白歌合戦で。な。いやもう、大石さんは、ね、別に俺悪口したりしないよ。言ったこともないし、そもそもが。歌手なの？
なんで黒人は OK なのじゃ。なんで黒人さんは OK なんですか。ね。肌かきむしてガリガリ書いてさ、ね、麻雀牌の牌に粉つけてさ、なんかね、やるかもしれんじゃん、指紋つけて。粉バリバリ書いて、その、ね、麻雀牌に指紋に粉塗ってさ、そこでさ、当たり牌とか、そんな裏技使うかもしれんじゃん。ね。そういうそういう発言するから、すみません、黒人さん。俺もかゆいんだけど、肘が。俺、肘がもう、かゆくなってきた。単におもろくないから読まないんだけど、それやめて。そのストレートまっすぐな球を投げつけんの、何が単に面白くないから呼ばないだけでしょだな。今このさ、心が痛んでる私に向かってデッドボールの球を投げつけんのやめてくださいね。えただでさ、今さ、不安定な状況なのには、ねえ。何が単に面白くないから呼ばれないだけでしょだ。よくそんなこと書けんな、お前、この野郎。ねえ。麻雀は上手だよ。点数計算わからんけど。うん。税金泥棒だから、控え室で泥棒しそうだからな。はぁ？言うにこと書いてたよ。公人でもある私が泥棒するって控え室で。それユイガさんだろ確か。ねえ。財布からお金がなくなったとか言って。なんか飲み会で。それユイガさんだろ。もう俺じゃねえよ。俺ね、人のもの盗むことはしないからね、本当に。この年になってまで。親友じゃねえよ。まあでも、ね。とりあえずいろいろとあるんだろうな。まあちょっとだから今ちょっとね、まあ、今後の自分のあれも考えなつつも、ね、考えつつも相談しながらやりたいと思います。で、ね、チラシの件はちゃんと慌てなくていいから、なんか慌てん坊のね、人間もいて、なんかわざわざね、市役所にて、すごいでしょ、僕、すごいでしょ、僕って、なんか自慢してるような人たちもいるみたいだけど、まあ、そんな相手せんで、俺がちゃんと正直な答え言うから、納得できるように。ね。だから待っててね。それはちゃんと本当に解決したらやるつもりなんで、うん、お待ちください。しっかりと、それはね、約束なんで。チラシはちゃんと全部終わってから、全部終わってから俺言うって、ちゃんと言ってるからさ、前もって。うん、だから待ってて。うん。解決が全てが終わってからね、もうちょいで終わるから、待ってて、それは。全部終わってから自分の口で説明します。だから、周りのね、他のなんか情報とかに騙されないでください。僕が本当のことを全部先に、後から言うんで。ね。もちろん説明できるような準備も整えてます。ちゃんと納得できるような資料と、それを照らし合わせて、どこどこに配ったという情報も踏まえた上で説明しますんで、周りのね、なんかその、ね、俺がやってやったぞみたいな情報に、騙されないでください。ね。じゃあ、そういうわけで、それは本当にありますんで、お待ちください。じゃあね、今日9時からだったかな、黒人さんの番組をね、また、もし暇だったら見といてください。ちょっと俺も、また行ってきますんで、ね。ありがとうございました。はい。ね。じゃあ、また、あと1分後は、うん。やります。ね、ちなみに、ギャラなんかもらえないかな。本当友情出演って感じです。今回本当友情出演って感じで、ね。前回はその、いろいろ来てくれながら、うん。特に本当に友情出演って感じで黒人さんの番組に出てますんで、はい、どうせ勇者トロのナンパ配信でも見るんだろう、黒い服着て黒いマスクして。何勘違いしてんだろうな。ナンパ放送ってさ、ナンパなんて迷惑防止条例に引っかかってるんだからね。本当によくさ、チビトロマジで勘違いしすぎなんだよ。配信使えば何でもやっていいと思って勘違いしてるけど、ナンパはね、迷惑防止条例の中でね、見知らぬ女性に声かけちゃいけないってあるんだから、公共の場では。よくやれるような、ナンパなんて成功するわけでもねくせには。本当にさ。いや、悪口書かないよ。頑張ってください。じゃあ、俺ナンパなんか絶対しないからな。わーわー言うとりますが、お時間です。さようなら。